チャオ、あっちゃんです。明日食べようかなと思って楽しみに買ってやったガリガリ君アセロラージ見つかっちゃいましたってことで、ただいま、4月5日9時50分、はい、今お風呂入れてるところなんで、お風呂入るまでの間に食べたいらしいです。はい、ということで食べたいと思います。はい、ガリガリ君、4月1日から値上げしたはずやのに、あっちゃんちの近所のセブンイレブンではまだ60円でした。はい、ということでね、アセロラージを買ってきました。まあ、ええんやけどね、みんなで食べて、美味しいよ楽しいよって言うために、まあアイスとかお菓子買ってるからさ、別にいいんやけど、明日食べようかなって思ってたのに、まあいいです、はい。アセロラージ、実はね、あっちゃんアセロラージ食べたことないよ。いろんな、結構ね、ガリガリ君好きで食べてたのに、まあ冬に出たちもあるのかな、夏場しかなかったような気がするな、だからかもわからへんけど、では食べたいと思います。アセロラの香りがしてる。敏感肌も潤いツルツル肌へ、シックハイドロシルク敏感肌用。あ、美味しい。アセロラ、コウメちゃんみたいな女神みたいな、あんな感じの味。アセロラやね、おいしい。なんか手を出してきてる小さい子供がいる。大きい方の子供も手を出してきてる。あげない。おいしい。でもかわいそうやからあげます。おいしかった。甘酸っぱい。なんかチョコ落ちたよ。日本人の味覚は世界一繊細だと思う。味の違いを楽しまないと見たいないですよね。この口はすっと。アセロラ果汁、リンゴ果汁って書いてある。これ60円ってずっと続けてるなんてすごいよね。70円なんて安いよ。アイスね。でも昔、あっちゃんの子供の頃ってアイスって50円ぐらいだった気がするもんね。で、ちょっと高いアイスが100円ぐらいだったの。高い、普通のアイスが140円、150円くらいですね。こんなこと、まあね、缶ジュースが130円だから、アイスそんなもん買わない。糖質は取りすぎると脂肪になるって言われたでしょ。でもいいの。はい、どうぞ。帰ってきました。糖質のやつはアイディア冷凍失明シリーズ。今回の MVP は頭気になるから。はい、あくあげます。神奈月さんです。めっちゃ。した。これからね、夏に向けてまたね、夏とか春から夏にかけて暖かくなってきて。またアイスとか食べていきたいと思うしね。冷凍室がね、結構食材がつい詰まってるからアイススペースがないのよ。だから、アイスを、入れる冷凍スペースを何かで確保しないといけないから、食材減らしていかんのあかんだけどね。食材減らしちゃうと買い物頻度が上がっちゃうからね。1週間に1回ぐらいの買い物にしたいな。まあその辺で考えてみます。と、はい、いうことで、今日のあっちゃんの追加おやつは、ガリガリ君アセロラージでした。はい、おいしゅうございました。ということで、この辺で終わりしたいと思います。であと10分ぐらいでお風呂が溜まるんで、お風呂溜まったら入って、ね、明日から小学校中学校ね、新学期始まるから、早く寝させてと思います。はい、ではまたね。バイバイ。